今回の実践ホールは富山県富山市にあります DSG ワールド豊田店。そろそろ凱旋卒業したいんですよ。今回こそは万枚いくぞ。ということで、まずはやっぱりあれですよね、燃えてるこの闘志を静かに燃やすっていうね、これあれですからね、準備運動ですから、別に変な儀式をやってるわけじゃないですからね。もうね、30超えてくると朝が早いと体がもう全然動かないんですね。たまーにこうやって足を伸ばすとちょっともう足が痛いっていう、もうあの頃のような切れ味っていうのはもうあれなんですかね、戻ってこないんですかね。さあ、とりあえず並び順で入場するんですが、この間もとりあえず体を動かすというね。ただもう完全にバテてますね。足もつり気味です。さあ、ということでここからが本番ですね。ちょっとずつ気合を高めていきましょうね。やっぱりこう朝から体を動かすと少しだけ切れ味が戻ってきましたかね。さあ、そして中に入って、このなんか珍しい島ね、ちょっとびっくりしましたね。こういうの見るとなんか打ちたくなるよね。ただこれ海物語なんだよね。まあでもね、ちょっとどんな感じかやっぱ座ってみないとねって思ったらね、思いっきりスタッフに止められるっていう、これ、いやいや、そんな打つわけねえじゃんね。さあ、ということで私の愛するゴッド、今回は一番端っこでね、どこにあるのかちょっと分かんなかったんですよね。まあとりあえず角から触っていきますか。まあ、ちなみに逆角はもうね回されてますのでね、まあ僕はこの角から攻めていくという感じで、いきなりあんな感じでこう動くとドキッとしますよね。上がっていくのかみたいな。さあ、とりあえずモードをふわーっと確認しつつ、今日のなんかあの相性ですね、感じるものがあるのかないのか。まあ正直10回ぐらい回したら大体分かってきますんでね。とりあえず現状ね、もう顔が引きつってますね。まあ表現するなら、台から語りかけてくるものがないっていうね。こういう台はね、粘っても仕方ないですね。まあ空き台があるうちにとりあえずこれは移動した方が良さげな雰囲気ですね。ということで隣にささっと移動しちゃいましょう。まあ僕の中であの出る台っていうのはね、やっぱり朝一打ち出した時からちょっと違うんですよね。まあそれを感じるにはやっぱりこの体調っていうのもね、結構重要な部分ではあるんですが、その点今回はもうね、朝一から十分にウォーミングアップしてますから感じれるはずなんですよ今日はね。ただすでにもう首を若干かしげてるっていう部分ではあれですね、感じるものがちょっとあるんですが、ちょっとだけ違うかなっていうみたいな、まあ微妙な雰囲気といえば微妙な雰囲気なんですよね実は。さあ、こうなってくるとどこまで粘ろうかなってとこにはなるんですが、まあ100回ぐらいまで回してみてこの台は判断かなっていうとこですかね。まあぶっちゃけね、出目的にはね、何にも特筆すべき点はないですね。たださっきよりも口数が多いって、あれ今遅れてない、遅れたんじゃないこれ、多分遅れました。おっと、いきなり揃いましたね。まさかの遅れからの赤7、移動して14回転目ですね。今日か卒業日か。いやー、まさに今日が卒業日の可能性ありますね。馬は馬は馬ないの、えクラカいらん、馬は馬むっちゃ相性いいで。どうやら今回馬は持ってきてないみたいですね。今持ってきてんのかって聞いたら、クラッカーならありますって言われましたよ。
クラッカーどこで使うんだよ。もっと引いた時に鳴らすのかっていうね。さあ今回万枚突破で凱旋を卒業するにはここですね。ここでいかにやれるか、もう朝一から完全に勝負どころなわけですね。さあこの流れはメデューサじゃないんですか。来い、今のはちょっともうあれだよね、閉まってほしいとこだよね。さあここで赤七、赤七、揃わねえんだよな本当に。本当これ難しいと思うんだよねぶっちゃけ。どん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 打ってたらあっという間にゲーム数なくなっていくからね。さあこれ本当ね、どうしたらいいのか僕わかんないんですよね。いやー誰かにすがりたい気持ち、まあ多分見てる人もわかりますよね。さあここでキナナが3連、キナナ4連はコスト、まあそんなとこ求めても仕方がないんですが、このまま終わるのだけは避けたい。ここで揃えたい。さあ赤7来てほしい、来てほしい、来てほしい。よっしゃ、珍しく普通に揃ってくれましたね。さあこの一発目を超えることさえできれば多少気持ち的には楽ですね。ただね今回やっぱり万枚を目指す以上ここでもう30発いきゃいいって話なんでね。さあここ揃ってほしいけど、これはこれでありだね。さあもう一発ここで、うわーちげえんだよな、右のナビが欲しいんだよ。スカッチャダメなんだ、スカッチャね。よしナイスナイス、これはまあ揃わなくても許しましょう。さあこれがねどういう風に内部的に影響しているのか全く読めないとこではあるんですが、この後の楽しみが一つ増えたという点ではいいんじゃないですかね。さあただそれだけで満足しちゃダメですよ、揃えないとダメですよ、こんなもんじゃ足りませんからね。そしてねこれ消化中にねあることに気づいちゃったんですよ僕。よくよく考えたらこれ転生の時の真剣勝負と同じ要領なんじゃねえかっていうね。じっくりじっくり狙いに行ったら案外やれるんじゃねえかっていう。さあそれに気づいてちょっと集中してヘッドバットですよ。さあ今のヘッドバットがどんな効果をもたらすのか分かりませんが、このまま終わってしまうと辛いとこですね。なんとか一発揃えて真剣勝負の要領でやっていけば案外バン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 来そうな気はするんですよ。さあとりあえずここ一回抜けよう。よし来たんじゃね、これやったんじゃないですか俺。これ揃わなきゃ今日ダメよ。揃え頼む、よし来た、吠えましたね、完全に吠えましたね。この赤7が揃った後実際ね毎回結構テンション高くやってみたいわけですよ。ただやっぱりね周りにお客さんがいる時っていうのはあんまりはしゃげませんから、この朝一ねまだ誰も隣にいないこの状況でこその今の消化なんで、ほんとチャンスだと思いますね今回ね。見てくださいこの体のキレ、だいぶテンション上がってきてますよ。今の俺ならきっとやれる、そんな気がします。さあ狙っていこう、ナビを狙おう。その流れじゃないね、ちょっとワンアイデア欲しいとこですね。ただねヘッドバットでしょ。さあそして立ってみます、立ってみてのレバーがいまいち役に立たない。さあそうなってくると何をするか、どうすればナビが出るのか、普通に消化してるだけじゃ終わるのはもうこれ間違いないですね。ただ今俺にアイデアがない、願うことしかない。この中でナビが出ないんだよねやっぱりね。何かいる、何かいるよ、考えろ俺。やっぱりヘッドバットに、惜しいんじゃね、ここでヘッドバットが俺を助けるのか。激アツが欲しかった、いや揃ったね、やりましたね。さあやはりこの台、いやこのスペシャルゴッドゲーム、
編成の真剣勝負と同じですね。同じ要領でいけばこれいけるね。さあ、あと25個、目標は高い。このまま万枚までいければ俺の凱旋は卒業だと豪語してますね。そんな手応えが今ある。さあ、ここでメデューサが来るのか。メデューサがこの流れだったらある。なぜか閉まらないっていうね。ここで流れを折るのはやめてほしい。さあ、いけるぞ。どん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 自信がついてる。いったんじゃない、いったんじゃない。さあ、赤七、ここでカモン。こいつ一筋縄じゃいかねえな、ほんとな。転生みたいにこのなんか演出とかでね、ある程度分かりゃいいんですけどね。来るときはほんと強い演出しか来ませんもんね。さあ、ワンアイデア来ましたよ。今のはバレエですね。まあ全くバレエとかできないんですけど、とりあえずバレエになりましたね、これね。いけ、あー、ダメみたいですね。いまいち手応えが悪いみたいですね。さあ、もうアイデアがないのか、俺限界なのか。これ以上何も思いつかなかったらこのまま終わるんじゃないのか。ヘッドバットも何回も何回も通じねえよな。さあ、どうする、どうする。俺、何もない、本当に何もない。微妙にこのレバーを変えて、いや、リズムに乗り出した。ここで急にリズムに乗り出して、おっしゃー、これじゃない、これじゃない、来たんじゃない。さあ、ここで再び赤棚が揃いました。やっぱりね、アイデアですよ、アイデア。今思えばね、だいぶ今まで赤棚引いてますけど、やっぱ普通に消化しちゃダメなんですね、俺ね。馬も相性良かった。そしてこのなんていうんですかね、暴れてる感じ、これも結構やっぱり相性いいんじゃないですかね、これね。さあ、すんなり揃わねえな。なかなかこう早いタイミングで揃う時ってのが少ないですね。まあそれを考えたら、やっぱりもともとこのスペシャルゴッドゲームは相性がほんとダメなんでしょうね。さあ、今これね、お腹ですね。ちょっとこれ完全にダメですね。気合が入んないですね。さあ、しかしもう俺の体で表現できるレバーがない。これ以上はもうない。ここでハテナが出て何が止まんだって話だね。ただの外れかい。さあ、1ゲーム無駄にしたような気分ではありますが、まだですよ、まだ揃えなきゃダメですよ。ただちょっと背中から今勢いが感じられない。さあ、なんだこれは、巻き割りか。いやー、反応しないね。さあ、そして2発目の巻き割り強打も全く反応しない。さあ、流れを変えてのヘッドパッドがここで炸裂します。あー、スカりましたね、完全にスカりましたね。あのナビが出る時のスカがほんとダメなんだよね。さあ、ここで1回流れを変えましょう。スタッフ1回叩けと指示してますね。さあ、なんとかここで流れを変えてほしい。ここで頑張ってほしい。俺の気合が今スタッフの手に、いや、おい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 、簡単に叩いてんじゃねえよマジで。そんな軽い一打じゃねえんだよこれは。さあ、ここでやっぱり欲しかった馬、ここで馬がいればなんとかなる気はした。しかし馬はいない。この寂しさの中やるのは俺自身。いけ、あー、やばい、これはやばい。さあ、この中で何もやることがない。乗るしかない、肌で感じるしかない。赤七が揃うタイミング、さあ来るのか。あーっと、これも通しない。やばい、これは終わってしまう。さあ、なんとかラスト、ラストはやはりこれ。あー、完全にやっちゃったね。結局今何回揃ったんですかね。まあスタッフに確認しても全く数がわからない。3なのか4なのか、なんだかんだ結構揃った気はするんですが、そんなもんかい。ということで、毎回言ってますが、今回も万枚のチャンスはあります。